はい、皆さんこんにちは、カブくんです。先ほどですね、村本かな、高橋大輔組の、アイスダンスの演技を、見たんですが、ソーラン節に続いてですね、すごい素敵だなと思いました。うん、もう本当に感動しました。ラ・バヤデールということで、去年と同じ曲を使ってるんですけど、去年は NHK 杯から僕見たんですが、あんまりこうルールはね詳しくないんですけど、あのツイズルっていう技をやったんですよ。でそれがね、あの去年ちょっと失敗あったんですけど、今年はなんとなくあの進化したんじゃないかなと思いまして、素晴らしいなと思いました。また高橋さんの、髪型も少し、チェンジした感じがあって、なんか、まあ、それもそうなんですけど、演技全体がですね結構濃密になったし、表情とかも穏やかになってきたんじゃないかなと僕は思うので、すごくあの素敵な演技だったなと思います。あの中盤の2人でやるこのツイズル、3箇所かな、あの左右の足入れ替えてやってる部分があったんですけど、そういったところでもですね、ミスが去年はあったと思うんですが、ミスがなかったですよね。で最後女性の方がちょっとフィニッシュするときに、あ、それはソーラン節の方か、ラ・バヤデールの方は、まあ、今これ、フィニッシュポジションなんですけど、フィニッシュまで、あの去年よりも全然こう進化してたんで、なんとなくですけど、あの進化した感じがしたん で、であと世界的に高いレベルということなんで、これはあの期待持てるアイスダンス革命日本で起こしてくれるんじゃないかなと思いましたね。うん。